「またおはようって言また夢を見せて今日も元気で過ごせたらいいよね」「こんなに単純で当たり前なことが本当は一番見失いが 到着いたします最終試験は1対1のトーナメント形式で行うでは組み合わせを発表するこれはつまり今年の合格者は1人って。 かね、なかなか趣のある組み合わせじゃろうてほっほっほ,ほこれってう嘘だろ合格できるのはたった一人うわーお前腹からひそかと当たんのかよ本当だ おい頼む何としても勝ってくれ！あいつだけは上に上げてくれんなよ。勝つさ。必ず。ほほほほ。勘違いしないように、最終試験のクリア条件はたった一勝で合格である。 つまり、このトーナメントは勝った者が次々抜けて行き負けた者が上に上って行くシステムこの表の頂点は不合格を意味するわけだ要するに不合格はたった一人ってことかさようしかも誰にでも2回以上の勝つチャンスが与えられているなんでおどかすなや。だったら楽勝だぜ クラピカ、お前絶対密かに負けろいいな少し黙っていてくれそれにこのシステムが楽勝かどうかはやってみなければわからないふん<う>皆さんご質問は後ほどお受けいたしますがこれからそれぞれのお相手をコールさせていただきますので今一度、よくご確認ください 1> <laughs> 第1試合 44番ヒソカ様対404番クラピカ様第2試合405番ゴン様対294番ハンゾー様第3試合は第1試合の敗者対191番ボドロ様第4試合 ご質問のある方どうぞ組み合わせが公平でない理由は、うん、当然の疑問じゃな。この取り組みは今まで行われた試験の成績をもてに決められている。簡単に言えば成績のいいものにチャンスが多く与えられているということじゃ。それって納得できないな。ほう。もっと詳しく点の付け方とか教えてよ。ダメじゃ。 なんでだよ採点内容は極秘事項でな全てを言うわけにはいかんうんまあやり方くらいは教えてやろう <music> まず審査基準これは大きく3つ身体能力値精神能力値そして印象値これからなる 身体能力値は敏捷性柔軟性耐久力五感能力等の総合値を示し精神能力値は耐久性柔軟性判断力想像力等の総合値を示すなんかすごいんだねあ,ああ静かにだがこれはあくまで参考程度最終試験まで残ったのだから何をか言わんやじゃ 重要なのは、印象値印象値これはすなわち、今までにあげた値では、測ることのできない何かじゃ言うなれば、ハンターの資質評価といったところかハンターの資質評価だとそれと、諸君らの生の声とを吟味した結果、こうなった以上じゃキロなんでもない 試験の結果なら俺の方が上のはず。資質で俺がゴンに劣っている <laughs> やはりそう単純な試験じゃない。キルは今の説明でかなりの精神的負荷をかけられた。他にご質問はございますかはい戦い方は何か決まりがあるのいや戦い方も単純明快。武器 OK! 反則なし 相手に参ったと言わせれば、勝ちじゃ。ただし、相手を死に至らしめてしまったものは、即失格。その時点で残りの者が、すべて合格し、試験は終了となる。よいな。<laughs> 一番やりそうなのは、あの野郎だな。他にご質問はでは、会長、お願いします。うん。 数万人とも言われる死亡者の中からよくぞここまで勝ち抜いてきた最終試験参加者9名に対し会長として多大なる敬意を払うものであるあとわずか1勝で諸君は晴れて偉大なるハンターの仲間入りをする諸君の健闘を心より祈るものであるそれでは最終試験を開始する 私、立ち会い人を務めさせていただきます。ルイと申します。それでは第一試合44番、四十四番ヒソカ隊、四百四番クラピカ前へ。<laughs> 頑張って。ああ、勝ってくる。バカ、負けろって言ってんだろうが。 私には生きるる目的があ,るなあ同胞の暗い瞳が無念と語りかけてくる限り私は奴らを探し出し仲間の恨みを晴らすそのために私は必ずハンターになるだからそうじゃなくてひそかを上に上げんなって言ってんだよ大丈夫クラピカはきっと勝つきっとだからそういうことじゃなくて 誇り高きクル田の闘志と史上最悪の記術師力では密かの方がおそらく上でもクル田の坊やもただ者じゃなさそうだし <laughs> 今年は本当にワクワクさせてくれるわねあら減ってきちゃったなあ。 始め <laughs> いいよ抜、ね、いて。そのつもりだ。 そうやって、しっかり握っておいたほうがいいね <laughs> 二刀流これすなわち日本の刃もていとなり知ってる <laughs> おっとトランプは半分じゃゲームできない君も同じだよそれじゃあつまんないからしっかり持っててね

グラフィカ、すげえ、もう喧嘩すんの予測かな互いに相手の出方が手に取るように見えているようですねおそらくは算定以上先読みしているはずです次はどうするのでしょううん,うん、面白いわよランチ、まだかよはじめ 今度ひそかから仕掛けるか、記述師の本領発揮。ねえ、君、いいことを教えてあげようか。なんだ君さ、もう、負けてるんだよね。なぜそう言える <laughs> う<わ>でしょ ク、うん、<laughs> ラピカ。様子が変だ。何かあったらた<分>うんどこへ行く気だい っやっぱりすでに亀裂が入っていたんだ<笑><笑>僕はね記術師って呼ばれてるけど別に魔法使いじゃない結構科学的に考える方なんだ最初のカードはねただの牽制じゃないちゃんとこうなることを計算してたんだよ <laughs> これで、降参してはつまらんぞ。さあ、どうするクラピカそこまでだ、クラピカそれ以上、戦う必要はねえ 無理はするな次の試合にかけた方がいいクラフィカーふ、うん…降参しないわけ…私もお前にいいこと教えてやろううん確かに、片方の剣を失ったのは痛いだが、失った剣の分は…誇りで補うそう…改めて 行くぞじゃあ、しょうがないやクラピカひそうかてめえ、分かってんだろうな相手を殺したら、てめえが失格になるんだぞだから精一杯手加減してあげてるわけ早く諦めてくれればいいのにねえ い立つなう、うん、そのまま寝てろまだチャンスはあるんだクラピカ言っても無駄だなんでだてめえよくもそう落ち着いてられんなこのままじゃあいつ本当にうん、う、うんうん 俺たちにできることは勝負を見届けることだけだ、うん。まだ気は済まないみたいだね。ああ。だってさ、本当に死んじゃうよ。自分の命と引き換えに僕を不合格にさせたいわけ。やだな、そんなの。性格悪いでしょう。それとも、僕に参ったと言わせることができると思ってるわけ。本気で ああ、言わせてみせる必ずカードを放て、もう一本の剣も追ってみろそれでも私はふん…おっと、危ないなぁ… <laughs> <laughs> 頑張るねおかげでまた… 興奮しししてててきちゃっったよ青い果実ってさ <laughs> どううこんんななに美味そだラッカーああ <laughs> どっちも半端じゃねえなクラピカすごいよねまあな問題はこれからだろう44番ひそかどうした試合続行中だぞ <laughs> そん<な>に <laughs> 沈めなきゃ沈めなきゃ この音はやべえぞ気をつけて四次四番秘書か だぞ僕の負けでいいよお次で決めることにしたいいだろ別にああもない第1回戦勝者、404番、クラピカ <laughs> 最後はよくわからなかったけどクラピカが勝ったんだよねそのようだやったクラピカ合格したんだハンター試験合格一番乗りだよ ああ相打ちになるかと思いましたが何を話したんでしょうねうん最後はちょっと気になるけどうん期待通りの一戦だったわランチまだかなうん第2試合は30分後に開始となります出場者は遅れないように戻って第2試合に臨んでくださいそれでは一時解散。 あの時、密かに何を言われたクモについて。クモクモについていいことを教えよう。クモは、幻影旅団のシンボルだ。故に、旅団に近しいものはやらをそう呼ぶ。奴に旅団のことを話した覚えはない。でも、いつの間にか、私と旅団の関係を知ったようだ。ルイは友を呼ぶってことが。密かと旅団がどれほどの関係なのかはわからない。 ひそかの持っている情報には興味を惹かれたまもなく第2試合を開始します。皆様お集まりください。まあ何にしてもやったな、クラピカ。あそういえばそうだな。なんだこいつ、もっと嬉しそうにしろや。これで晴れてハンターなんだぜ。なんだか実感がわかないものだな。 それよりも…ね、すまない、レオリオの言っていた通り、私は負けるべきだったのかもしれない奴は危険すぎる <laughs> あれだけ互角に戦っておいて何言ってやがるこっちだってこの試験には体張ってるんだもし当たっても何とかするさ、心配すんな私が心配しているのはゴンだあっそう… いいよいよ、半蔵さんとだねああ手加減はしないぜそれでは第2試合を開始します私、立ち会人のマスターと申します第2試合294番半蔵対405番ゴンクラピカに続かなくちゃ。 二番手は俺が必ず。それでは。試合。開始。 「夢中になってチワワ行くとこまで行って」「背中向け合ってるのに本当はギュッてしたい」「短すぎるねオレンジ色した夕焼けみたいな優しさを知っているから午後夕焼け月明かり」「